おい、伊豆。いい時間。いい時間。もう疲れて眠いでしょ、君。食べないよ、ゆうじくん。え危ない。これ食べ物じゃないからダメだよ。はい、我が家にはこんなに段ボールがあるので、イージ君にとってはまあ楽しみでいっぱいな空間です。入れない。もう眠いでしょ君。眠いのにわざわざこう来てゴロンってして、で近くにたまたまあった段ボールをかじってかまってって眠いくせに寝なさい。ゆせくん、寝ましょう。なんもないよ。なんもないよ。なんもないよ。一生懸命この筒状の段ボールを見ているゆずくんです。何が見えるの？何見えるの、ゆうじくん。夢が見える。さあ寝ましょう。寝ましょうね、ゆずくん。ゆずくん。寝ましょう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 。今顔はまったね。顔がはまっちゃった。なんもないよこれ。どうぞ。さっきのたまたまだったようです。またこれ使ってなんか面白いゆじくんが取れるといいかな。ゆじくん頼みましたぞ。